最初の症例は60代の、男性の方で、2年前から左の第2子、人差し指のところに何かができたということで、近くの病院で栓死されたり液体窒素で凍結されたりして、近くのその指の爪のところの変形も伴ってきたということで切除された検体です。指っていうことなので角層が厚くてコンパクトですよね。普通の皮膚だったらバスケットウィーブライクなんだけど、コンパクトになってる、厚いっていうのが指の特徴で、指の検体だなっていうのと、表皮も普通のところよりもちょっと厚いと。で、病変はどこにあるかっていうと、ここなんだよね。この真皮のところになんかこう普通の右側のこのコラーゲン、このピンクのコラーゲンがたくさんあるところとは違って、こうなんか明るく薄く半面になっているところがあるという感じで、こうなんかこうエンプティ、何もないように見えるところあるよね。何もないように見えるっていうのは、例えばその、水が溜まってるとか、脂肪とか脈管空とか、あとは、アーチファクトとか、そういうのが考えられるんだけど、それのどれかでこう間隙が空いてるよね。でその周囲に結合式があって、この境界には特別なんかこう境界となるような構造みたいなのはないよっていうことで、はい、診断は何でしょうか。指に生じた何でしょう。指、爪の近くにできてて、なんか爪の変形も伴ってきた。そうなんだよね。それでさ、ここに粘液が溜まってんだけど、粘液の周りの結合組織との間に上皮性の壁がないよね。だから粘液脳腫とか言ってるんだけど、表皮脳腫とさ違うじゃん。表皮脳腫、類表皮脳腫は上皮で囲まれた袋状の構造だけど、これ粘液脳腫って言ってるけど壁がないよね。だから本当の脳腫がシストじゃないんだよね。その上皮用の壁がないシストのことを一般に何て言うのかな、ガングリオンとかもそうだけど、その脳腫みたいなんだけど上皮に囲まれてない脳腫、本当の脳腫じゃない。ギ脳腫ってことで、シュードシストでね、シュードシストっていう感じですね。この中にゼリー状のものが溜まっていて、で爪の近くだと爪の変形を伴うことがあると。でこの人は1回栓死で廃液して液体窒素を凍結されたけど、爪変形伴ってきたということで、これごと切除されました。指のミューカスシストでした。はい、では次いきますね。ですね、6歳の男児、3、4ヶ月前から右の側底に結節、大きさが1センチぐらいで、単光色ないしちょっと黄色みを帯びた結節が生じたということで、ちょっとなだらかに盛り上がってる結節で、両側の表皮と比べて真ん中はちょっと表皮がレーテリッジが失われて平坦になってるね。表皮が薄くなっていて、その下になんかこうアルセーで表皮が伸展されて薄くなってるっていう感じですよね。こうレーテリッジが消失してるということで、表皮の萎縮があるというふうに表現してもいいと思います。でこの真皮の中に何ができていて盛り上がっているのかなっていうのを見ると、なんか細胞がたくさんこう浸潤しているし、その間にもコラーゲン繊維もたくさんあると。でその浸潤している細胞がどういう細胞なのかっていうのを見ていくと、この中に細胞質が比較的大きくて、核も割と大きくて、
えーっと、そういう細胞と、すごく大きくて核が複数ある細胞がたくさん浸潤しています。あとリンパ球もたくさん浸潤しています。どっかになんか特徴的なやつがあるかな。まあこれでもいいか。もうちょっといいのあるかな。子供のね、なんかちょっと黄色っぽく見える、結節、これがいいかな。よしよいしょ。はい、ここの真ん中にあるやつがこれね、これなんか特徴的だよね。これが1個の細胞で核が1234567個ぐらいあって、で真ん中がピンクが濃くて辺縁のところがちょっと薄い。でそういう細胞がここにもあるしここにもあって、それからここにもある。で細胞質の中が真ん中ら辺はピンクだけど辺のところがちょっと赤くてちっちゃな明るい粒々がたくさんある。核がさなんとなくこう丸く並ぶ傾向がある。これね、この辺にあるたくさんのこういうのリンパ球と比べたら細胞質も核も大きいからそういうの組織球って言うんだけど、この組織球1個で存在する時もあるし、この核がこう融合して大きくなる時もあるんですよね。多核の巨細胞になってるんだけど、その多核の巨細胞こういうやつとかこういうやつで、その核の並び方とかなんか細胞質の様子で多核巨細胞にはさいろいろ名前がついてるやつがあった。ということでこれは何ていうタイプの多核巨細胞で、診断は何でしょう。ツートン型巨細胞。そうツートン型巨細胞で、黄色肉黄色肉下種、そう黄色肉下種ね、ザントグラニュローマね、ジュベナイルザントグラニュローマで、若年性黄色肉下種ザントグラニュローマでも大人にもできることもあるけどね、この人は本当に子供にできました。でこの症例ではあんまりないんだけど、その真ん中がこう表皮が圧迫されていて、このへりのところの表皮がちょっとこういうふうに内側にこう襟飾りのように入ってることがあるね。エピダーマルコラレッテっていうのがあることもあるっていう病気ですかね。でこの明るく見えてるところがリピッドなのでちょっと発疹でいうと黄色っぽく見えたので、臨床診断もね子供であることも含めて、ザントグラニュローマということを診断して切除されています。70代女性で、1年以上前から肝陰部に大きさ3センチメートル大の紅斑があったということで、生検してみるとなんかこういうこういうのは普段見かけない。そう普段見かけない。そう普段見かけない。はい。こういうのは中に入り込んでるのはやっぱり異常かな。なんという細胞だ。なんていう病気だろう。パッと見た時これとかパッと見た時はなんかいわゆるフクロウの目みたいに見えたんですよね。けどまあそういうのが違うんだろうなと思って思ったんですけど。フクロウの目。オーライって
扁平遊勢の時に出てくるようなやつね、うん、それね下流層のところに出てくるんだよね。こういうところではまあ見かけないかうんら違うなと思って見てたんです。うんうんうん外陰部、はい、明るい細胞が表皮の中になんかパラパラってある。外部っていうのはパジェうんパジェットかな。そうそうそう、乳房外パジェット病のね、はい、うんうん。でその明るい大型の細胞が表皮内にあると。でね、これが表皮内にあるのかとか真皮の中にもう浸潤してるのかとかっていうので、その HE でも表皮内のはよくわかんだけど、真皮内のやつは結構ね細胞浸潤とかが多いとね見逃しちゃったりするんだよね。それでその炎症細胞浸潤が強いとHE 染色では見逃しがちなので、なんか免疫染色をするとね分かりやすいんだけど、なんちゅう免疫染色したら分かるかな。ここにね表皮の中に明るい大型の細胞パジェットセルがいっぱいあって、でも表皮直下にもリンパ球の浸潤がたくさんあるから、もしかしたら数個ぐらい落ちててもまあ不思議じゃないっていうか、この中にリンパ球はあるけどリンパ球以外にその組織球葉細胞もまああるよね。でさっきの症例とかリンパ球の浸潤がある時ってリンフォヒスチオシティックインフィルトレーションっていう言い方よくするんだけど、リンパ球が浸潤する時は組織球もね、必ずと言っていいほどよく来るんだよ。だからリンフォヒスチオシティックインフィルトレーションって言って、それは普通によくあることなので、このリンパ球表皮直下のリンパ球の中に多少組織球が混じってても全然不思議じゃなくて、その組織球とさこの EMPD のパジェット細胞とを区別するのは結構ね至難の技なんだよね。ということで、病理のパソロジストの先生は結構そういうの得意だから見られるんだけど、ちょっと我々皮膚科医には難易度が高いということで、なんか免疫染色をすると見逃しが少ないということで、何を染めたらいいかな。ちなみにこれがそうなんだけどさ、これすごい茶色くきれいに染まってるでしょ。でさっきと同じところを染めてもらったら表皮の中だけじゃなくて、実はその表皮直下のさ中にもここに結構落ちてたんだよここ。でマイクロインベージョンがある。これなんていう細胞質が染まるなんか抗体だね。なんだろうこれねCK7 ファイトケラチンの7番がよく染まるのでうちではやってます。あとその大腸がん結腸のがんの表皮内浸潤っていうか表皮内に浸潤したものいわゆるパジェット現象みたいなのとの鑑別に使うのはCK20 と GCDFP15 っていうのを使うよね。CK20 の方が陽性だったら、結腸がんとかそういうのから来たやつで、 GCDFP15 の方だったら皮膚の方っていうので、それは染め分けに使うんだけど、 CK7 っていうのはすごい感度がいいEMPD の時によく染まる抗体で、その皮膚原発の EMPD で染まるはずのGCDFP15 たまに染まらない症例があるので、CK7 でやった方が無難かなっていうことで、そのマイクロインベージョンっぽいのを見逃さないために、最近うちでも染めるようにしたのが CK7 でした。はい。